はい、どうもいらっしゃいませ、ナミです。ナミです。今日なんですけれども、はい、我々二人の共通点として、はい、漫画とかアニメ好きじゃないですか。それなりに好きです。うん。共通点二人とも漫画アニメが好きなんで、はい、今日はお互いのおすすめの漫画を紹介しましょう。ああ。はい。もう愛用品紹介の一つです、これ。ああ、なるほど、なるほど。おすすめの漫画紹介はい。じゃあ、まあ、トントンと行きましょう。わかりました。まあ、多分、知ってるような有名ところも、はい、二人ともあると思うんで。はい。じゃあ、まず、宮の方から。自分から。うん。宮並。じゃあ、自分、まず一作目、これですね。これ知らない。ホーキーデカコン。ホーキーデカコン。ホーキーデカコン。何語そもそも。ホーキーデカコンっていうのは、うん、うぐいすの鳴き声ですね。いや、ちょっと何言ってんの。まあ、そういう風に出てくるんですよ。なんか、その作品の中では、重要なワードなのかな。そうです。もともと原案が、昔の小説なんですよね。そうなんだ。はい。どういう話？明治な、あれ江戸明治江戸後期、明治とか、うん、そこら辺で、うん、奉公人が、そこの奉公してる人の家に行って、うん、なんて言うんですかね。ちょっと待ってください。本当に君は好きなものを説明するのが下手やね。下手よね。うん。琴の名手がいるんですよ。琴と琵琶。三味線か。三味線。三味線の名手がいて、うん、その人が、まあ、ある事件をきっかけに目が見えなくなっちゃうんですね。あ、盲目になっちゃう。盲目になっちゃう。うんうんうん、まあ、この女の子なんですけど。で、この人のところにいる奉公人との話ですね。この人が死ぬまでの話。はぁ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 。で、原案がめちゃめちゃ古い小説です。へぇー、はあ。あ、知らなかった。あ、時は、江戸末期書いてあるんですね。江戸末期だ、ね。はい、あ、江戸末期です。奉公人とかそういう制度がまだあった頃の話なの。そうですね。歴史好きなもんだよ。とにかくすごい、おすすめなんですよ。こう、一番初めが、この女の子が、ものすごいきっつい性格なんですけど、別の、お付きの人が、この人がトイレに行きたいって言ったのに、お付きの人いなくなっちゃったんですよ。ほう。別の人と。話し込んじゃって。ほうほうほう。で、その前漏らしちゃうんですね。はぁ、あ、はぁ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 。で、そこで、主人公の奉公人が、この人を助けたことで、いろいろ話が進展していくみたいな。なんか、うーんとしか言いようのない説明だな、それな。はぁ、あ。まぁ、あ、とにかく、言っちゃうと、あんま楽しくない本なんで、うん、まぁ、あ、自分はこんな感じです。大きいルカコン。はい、あ。ぜひ、これは読んでほしいです、はい。めちゃめちゃ楽しかったです。はい。じゃあ次。はい。続いて。ああ、次、また連投っすか？ああ、まあ、連投の方がいいか。はあ、ごめんなさい。じゃあ、宮田行こう。4作、我慢と。トラツ組。トラツ組？はい、あ。またこれ俺知らんわ。これは最近、これ最新刊3巻です。3巻が最新刊。だから、すげえ最近の漫画なんですけど。ヤンマガなんだ。ヤンマガですね。へぇー。これメイドインアビス、自分大好きなんですけど、つくしあきひと先生の魅了って書いてます。メイドインアビスはもう有名だよね。はあ、うん。これは、うん、崩壊した日本を旅する話です。崩壊した日本、じゃあ、はい、まあ、近未来的な。そうですね、近未来です。うんうんうん、昔日本という国があって、あー、なるほど、はい。当時はこんなに優れていたのかみたいな。でも全部崩壊してるんですよ、核で。あ、核戦争によって崩壊してしまった。はい、もう、北斗の拳に近いな。そうです、そうです。うんうんうん。で、それで、この、つぎみちゃんって言うんですけど、うん、まあ、この主人公と、この子が、うんうんうん。主人公は、この、ちょっと、そうです。がっちりした男性なんだ。男性と、このつぎみちゃんっていうのが、出会って、進んでいく話ですね。これも、ちょっとあんまね、まだそこまで話が進んでないんですよ。まあ、でも、核によって人類は滅ぶ。んでるの、滅んではいない。人類は滅んではいないです。ただ、日本には、もう人間はいないっていう話で、ここに来てます。あ、なるほど。この人たちは。なるほど。はい。へぇー、なんかちょっと面白そうやな。面白いです。これめちゃめちゃ面白いです。今も連載中。連載中、絶賛連載中ですね。へぇー、はい。見てみよう。ぜひ、貸しましょうか。トラツルビュー。はい。
じゃあ続いて。はい。じゃん。これ、宝石の国ですね。宝石の国はこれ、アニメ化もしたよね。はい、アニメ化もしてます。うん。ただ、今、現状、11巻まで出てて、うんうん、アニメの話は3分の1ぐらいまでしか言ってないですね。3、4巻ぐらい。そうです。うんうんうん、これ、アニメの話の、まあ、アニメ見てた人はわかるんですけども、うん、後半ちょっと暗くなってくるんですよね。最初明るい話だったんですけど、うんうん、もう最後、今もうクライマックスもクライマックスなんですけど、もう、面白い。面白い。あの、やるせない気持ちになる。そうですね。ちょっとあの、しっとりとして、対比に読みたいものがですね、うん。俺ね、アニメでやってた時、はい、完全に見逃してたんだよね。はい、そうですよね、うん。俺が面白いから見た方がいいですよって言ってんのに、ナ、う、ミ、ん、さん見てくんなかったんですよ。1話、2話ぐらい見逃して、はい、3話から見るのかなーってなって見逃してたの。あ面白いんだ。めちゃめちゃ面白い。自分、でも結構読む人選びます、これは。あ、そうなんだ。はい。ちなみに、これ、絵は、はい、やっぱすごい感想ですよ。あー、なるほど、なるほど。はあ、ただ、ジョジョとかと一緒で、読んでると気にならなくなるタイプの。そうだよね。アニメもなんかちょっと簡素な感じ。簡素な感じ。のイメージだったから、はい。人間じゃないですよ、この人たち。あー、なるほど、ね。宝石なんですよ。何言ってるかな。まあ宝石の国ですからね。はあ、宝石の国なんで、うん。とにかくこれは自分は大好きなので。それも講談社から出てる。講談社ですね。へえ。はい。なるほど。ぜひ。はい。ありがとうございます。じゃあ続いてがラストかな。ラスト。うん。ほらあのこれ渦巻きなんですけど。またマニアックなの出てきたな。これ渦巻きこれ大これ全集ですね。お前伊藤潤二先生じゃないか。はい、あ。あの、渦巻きというより、伊藤潤二先生ですね、これは。そうです。まあ、これは言わずものがなんですね。うん、まあ、大好きなんですよ。特に自分は渦巻きが大好きです。うん、他にも短編集でいろいろ好きな本あるんですけど。もう今や、はい、梅津和夫さんに次ぐホラーの巨匠みたいな、ね。そうですね。確かに確かに。うん、やっぱあの、絵力が特にすごくて、うん、なおかつあの、やっぱホラー漫画って、うん、ちょっと笑えなきゃダメだと思ってるんですよ、俺。まあちょっとしたバカバカしたっていうのがあるんですよね。そこのさじ加減がものすごいいいんですよね。うん、あーなるほどね。俺もこれアニメでちょっと見て、あーうん、あーそれっぽいねみたいな感じの、うん、作品だったから、原作はでも見たことねえな。本当ですか、うん、すげえ面白いですよ。特に渦巻きはマジでおすすめです。あ、本当に。はあ、まあこれも見る人選ぶよね、きっと、ね。見る人選びますね。拒絶反応を示す人はもうすっごい見てらんないだろうからね。あ、絵で剣をする人はいるかもしれないです。うん。うん。それはね、とにかくそれぐらい書き込みも、ね、まあ、すごいんで。そうだよね。はい、あ。うん。これもあの、美容がもう気持ち悪くてしょうがない。ああ。あの、油の話ですね。そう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 。あれ大好きなんですよ、俺。意味がわかんねえんだ。油の話って。ぜひ見てみてください。これ、ほんとぜひ見てください。うん、伊藤潤二、見たことない人。宮並。じゃあ、続いては私、ナミの方から、はい、進めの、まあ、これもね、もうほとんどメジャーになっちゃったんですけども、はあ、まずこちら、週末のワルキューレ。ああ、今絶賛テレビで放送中です、うん、アニメでやってるよね。ああ、アニメで。これ俺、連載始めて、単行本が出た時ぐらいから、はあ、ずっと読んでて、はあはあはあ、何がすごいってさ、世界観がバカバカしすぎた。確かに。なんじゃこれと思って、超面白いじゃんと思って。まあ、知ってる人ももうアニメ化してるんで多いと思いますけど、神と人間の戦い。神と人間の戦い。うん。一対一の。はい。それで、だって、第1話で、トールと呂布宝泉が戦うから。なんじゃこりゃと思って、もう、この後ろの、このちょっとした説明書きにやられてしまって、あ、何これってなって。トールと呂布ってだって相当いいカードですよね。うん、でこれ知ってる人は知ってると思うんだけど、はあ、このさ、はあ、もう全選手、はあ、こいつどうやって戦うねんって言ってた。確かに。もう言っちゃうとさ、ノストラダムスとか出てくるんだよ。はあ、これどうすんのこいつっていうワクワク感。はあ、それで渋いよね、また。武蔵じゃなくて、佐々木小次郎とかさ。あ、ライデンもいるんすね。ライデンとアメーバも出てくる。あ、これ読んでない？最後までは。読んでないですか？あ、考えない、読んでないな。
大体誰ですよね。あの、関取ですよね。そう。伝説の。伝説の関取の。そう。下平家とかさ、一番謎なのはこれ、坂田金時が出てくる。坂田金時が。いや、それこそニコラテスラってどうやって戦いますか？わからんから。もう、こっからね、ちょっと楽しみで楽しみで、はあ、これ、どういう落ち着けんだろう、みたいな。うんうんうん、まあ、なんとなくうっすらとはこうなんだ、なるんだろうなっていうのは、おのおのあると思うんだけど、うんうん、ここまでスケールでかくしちゃったら、どうやって風呂敷畳むんですか？そうですね。広げっぱなしですもんね。でもね、ちょっとこれはね、最後まで見てみたいなと思ってる作品なんですよ。まあ、この通り俺、歴史物が大好きです。歴史物好きですね。うん。それで、この週末のマルピューレに引き続き、はい、さらにバカバカしい作品で最近現れたんですよ。それがこちらなんです。何すか？魔女大戦。うち、それ見たことないっすけど俺。見たことないでしょ。はあ、超マニアックだと思う。何すか？これ、はあ、同じような、設定なんですけど、はあ、こっちは神々から、はい、人間が戦士たちが召喚されるって言われてる。はいはいはい。これは悪魔によって、はい、32人の魔女が召喚されるんですよ。で32人の魔女が、はい、1対1で勝ち抜いていって、はい、それで最後に残った1人に、はい、悪魔がお前の欲を満たしてやるっていう契約をする話なんですね。はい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 。で、その第1回戦は、巴御前対エリザベート・バートリーです。なんじゃこれ。なんでエリザベートっすか？そう。エリザベートって、まあ、有名な、何人もの諸女を集めてきて、その、知能と、うん、っていう、まあ、有名な人じゃん。はい。まあ、戦うんですか？が戦うんですよ。これがね、まあ、バカバカしい。バカバカしくて面白いですよ。全然知らないですよ。全然知らないでしょ。それもね、対戦カードがあって、まあ、あんまり言わないですけど、超くだらないんですよ。はあ、でそう、マリー・アントワネットとか、ブソクテンとか、クレオパトラ、マタハリヒとか、紫式部とか、アガサ・クリスティとか出てくるの。これどういうやつなんっていうさ、もう、すごいですね。俺も知らないような人とかも、名前出てきて、マリア・アンナ・モーツァルトって多分モーツァルトのお姉さんなんだよ。はあ、っていう、これ、どういう結末迎えるのかっていうような作品で、はあ、ちょっとね、もう、若干これに引っ張られてるところもあるんだけど、そういうところでちょっとこれも、今、読んでる漫画の一つ、はあ。気になる？気になる。まあ、くだらないぜ。もう、まだ1巻しか出ないんですか？ 2 巻まで出る。2巻まで出る。で、ノリは、ちょっと似てるから、はあはあはあ、これを知ってれば、さらっと読める。さらっといける。うん。っていう感じで、魔女大戦、はあ、これからはちょっと読んでいきたいなと思ってるおすすめの漫画です。今回、有名どころ、俺も省いたんですよ、はい、それで、これあんまりみんな知ってんのかな、俺の周りはね、知らない人が多くて、はい、こちら、はい、イノさん、イノさん知ってる？自分は読んだことはないんですけど、うん、絵がすごすぎて知ってます、俺。あー、はい、そうそう、これもヤングジャンヤンジャンコミックから見てるんですけど、はい、イノさんってこれ、実在した、チャルル・アンリ・サンソンの話なんですよ。これが、フランスにいた処刑人、はい、サンソン一族っていう、はい、代々フランスで処刑人を務めてた一家の最高の逸材って言われてる人なんですよ。だから、ちょっとネタバレしちゃうと、はい、ギロチンを発明した人。あー、なるほど。はいはいはい。それによって、例えば、ルイ16世だったりとか、はい、マリー・アントワネットとか、はい、あと、有名な人で言うと、ロテスピエールとか、はい、そういう人を処刑した人の話。はい、だから、生涯のうちに確か3000人ぐらいかな、はい、処刑したって言われてるんだけど、はい、だから、その人の生い立ちを、まあ、軽くフィクションも入って、な感じで描いてる。はあ、なんかね。で、さっきミヤが言った通り、もう、絵が超絶綺麗なんですよ。この人こそ、もう天才だな、この人っていうような。絵がすごすぎます、ほんと。うん。だから、ちょっと、激しい性描写とか、はい、あとは本当に人を殺すシーンとか、うん、絵が綺麗すぎて、グロいんですよ。ちゃんと、
現実味っていうか説得力がありますよね。そう。あの書き込みがすごいから。リアルで黒い。はぁ。っていう感じなんで、まあ、あんまりそういうのが苦手な人にはおすすめできないんですけど、うん、でもとにかく絵が綺麗で話が面白い。うん。でまあ、前半は、ギロチンを発明する前に、実際に、あの、剣とか斧で、人を斬首してたんですけど、はいはい、やっぱり、人間の首を切るって、結構大変なことですよ、はいはい。どんな名刀とかでも、やっぱり切り続けてると、首の骨っていうのは、硬くて丈夫で、太いから、どんな刀でも、剣でも、斧でも限界が来る。うん、で下手な処刑人だと、綺麗に切り落とすことができなくて、はいはいはい、囚人の苦痛の時間をすごく増やしてしまうとか、はいはいはい、そういう苦悩だったりとか、あとはこれ絶対王政の時代なんで、はい、貴族の身代わりで処刑される、一般庶民、それを知りながらもシャルルは処刑しなければいけないっていう苦悩だったりとか、あとはそういう一家に生まれたんで、はい、まあ、国中から忌み嫌われてるんですよ。呪われた一族として。なるほど、なるほど。で、もともとは、シャルルも、もうそんな仕事は継ぎたくなかった。うんうんうん、でも、厳しい父親、母親、うん、祖母とかから、もうそういうのを嫌々ながら叩き込まれて、うん、天才って呼ばれるところまで来てしまう、このシャルルの苦悩だったり、はい、そういうのはね、リアルに描かれてるんですよ。だから、心病んでる時に、なんかこう、一発でやられる可能性があるんで、はあ、でもこれはすっごいおすすめ。ああ、なるほど、うん。ぜひ読んでみてください。面白そう。なるほど、はい。それで、まあ次は最後なんですけど、はい、これはもう本当に有名どころの有名どころ、はい、ベタやなお前っていうところを持ってきてしまったんですけど、はい、こちらですね。なんすかこれ。さよならミニスカート。ああ。これリボンコミックで出てる少女漫画なんです。はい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 。おそらく、ナナと、これ、が、俺が唯一読んでる少女漫画。はい、ああ、俺、さっき俺パラクス持ってこようと思ったんですよ、俺。ああ、パラクス面白いよね。これ読んだことある？ないです、俺。これ、まあ、ぶっちゃけ、ある人に紹介されて、はい、俺読んだんですけど、はい、うん、少女漫画か、と思って、はい、まあ、見てわかる通り、ちょっと、ショートカットの女の子の、はい、まあ、想像つくと思うけど、ちょっと女性のジェンダーの、要素が含まれた漫画なんですけど、はい、まあ、背表紙見るとわかるけど、もともとこの子は、こういうロングヘアで、アイドル。はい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 。ただ、その、カレンっていう名前でアイドルをやってたんだけど、はい、そのカレンが、握手会で、とあるファンに、ナイフで腕を切られた。ほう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 。そのトラウマとかもあって、アイドルを辞めちゃって、そういう事件があったんだけど、やっぱり世の中を、このカレンを叩くわけ。今までね、そうやって金儲けで男から金貢がせまくってたんだから、そんな目にあって当たり前だろうと。そんなのが怖いんだって、アイドルなんか最初からやんなよ、みたいなこと言われたりとか。本当にこんなこと言うやつ多いよね、って言われるわけ。はい、それで、なんか、ちょっと精神的に来ちゃって、はい、もう女の子の格好するのなんか嫌だ、はあはあ、もうスカートなんて履きたくないっていう感じで自分で髪を切っちゃって、そういう話だったんですか、それ。そういう話。へえ。で今確か連載がちょっと休止中なのかな、はいはいはい、この牧野葵さんっていう方が今休止してるんで、はあ、2巻かな、2巻か3巻ぐらいまでしか出てないんだけど、はい、ただその握手会で来たストーカーの男、うんうん、こいつが誰なんだっていう犯人探しのところ、実はこの今ニナっていう名前なんだけど、はあはあ、このニナの周りにいる誰かが犯人なんじゃないか、はあ、はあはあ、はあ、そういう要素もあるんですね。そうそうそう、もうこの子は完全にアイドルをやめて普通の学生生活、うん、でもそこでも普通の女の子の制服だけ入れずに、うん、男子みたいなパンツを履いた生活をしてて、うんうん、あいつなんであんな格好してんのみたいな、うん、で誰もニナがカレンだったんだっていうことを知らないような状態で、うん、まあそこからちょっと気づかれちゃったりとかで話が進んでいくっていう、ちょっとねこれもなんでそんなこと言うんっていう、うんうんうん、なんかリアルなアイドルの苦悩みたいなものが見えたりとかして、う
あの、精神病んでる時に、さっきと同じやっけ。ちょっとやれそうになる。っていう漫画です。でもこれはね、ちょっと久しぶりに少女漫画で、ハマってしまった。あ、まあ、もともとね、あの、この漫画がすごいとかで選ばれたりとかしてるから、あ、そうですか。もちろん、面白いし、有名どころなんで、うん、なんですけど、まあ、俺が今、唯一読んでる少女漫画、っていう感じです。うんうん、なるほど。宮波。はい、というわけで、はい、宮波のおすすめの漫画紹介でしたけども、はい。まあね、本当はね、うん、あの、今回俺、有名どころを避けたっていうのがあって、うん、もちろん読んでる、あの、鬼滅の刃だったりとか、うん、あと、キングダム。はいはいはい。もう、キングダムなんかもう読み込みすぎてわけわかんない。穴開けられるんですよね。うん、そう。歴史ものが好きなんで、はい、まあ今度ね、キングダムのことも喋りたいな、いろいろ。いいんじゃないですか？いろいろ喋ろっか。はい。これ、結構普通の人よりもマニアックに。そうですね。始皇帝の時代の話とか知ってる。うん。手始めにじゃあ今度、あれだわ。キングダムに関連したところで臨床書の話ずっとするの超三大天の一人臨床書っていうのがいるんで、はあ、超三大天について今度語るわ。そういう動画撮るわ、はあ、はい、というわけで我々のおすすめの漫画4作ずつ、はい、計8作紹介したので、うん、あの気になる方はぜひ読んでみてください。はい、はい、じゃあ今日も高評価それからチャンネル登録の方よろしくお願いします。はい、じゃあまた次回お会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。定期的にこういうのをやるか、うん、おすすめのものシリーズ。そうですね。うん。